ウィキエリア、なんすかこれ。ちょっとやってみよう。あ、始まったわ。どの記事が長いか、ビューが多いかを推測する。イスラエル・ハヨム、イスラエル・ハヨム、意味、イスラエル本日。これより長いだろ、こっちも。待って、マジで意味がわかんねえ。次の決闘、ドーゾロ。ドーゾロはイタリア共和国ロンバルディア州マウントバ県にある人口約3っていうところから、まあ、より長いのか、より多くのビューなのか。ロックスターサンディエゴ、ロックスターサンディエゴは、まあ、どっちが、ウィキのあれか、あ、文字の数ってことか。もうこっちが長いだろ。長いとビューの違い、これビューって、あれ、長いっていうのが多分、あれでしょ？文字数ってことで、ビューっていうのは閲覧数ってことでしょ？より長いだろ。おお、はい、よかったです。妙高寺、世田谷区。妙高寺は東京都世田谷区北島山にある寺院であると。パッツィミンク、パッツィ松竹本ミンク。いや、もうこっち左が妙高寺がより長いで合ってるでしょ。そんな当たり前でしょ、さすがにな。これはパッツィミンクと妙高寺の文章当たり前だろ、そんなの。なあ、次行きましょう。リック・レンテリア、リチャード・アビニア・レンテリア。これ野球選手ですか、監督？ティム・フリーズ・グリーン。これわかんねえな。でも確かにさ、画像があるから左ってのあると思うわ。ちょっとビューで行こうかな。ビューで。ですよね。あ、文字数も、ビューも、あれだわ、リック・レンテリアのが長いわ。じゃあ次行きましょう。ダリオ・シミッチ。ユーゴスラビアの、元サッカー選手、クロアチア選手。センターバックおよびサイドバックらしいです。で、ピティリム・ソローキン、ピティリム・アレクサンドロ・ビッチ・ソローキン。いやー、さすがにサッカー選手の方がさ、ビューが長いんじゃない？だってね、これ、この人誰だよ、この人。右下の人。知らねえ、サッカー選手だろ、これ、やっぱり。より多くのビューで。だよね。よかった。あ、まあ、サッカー選手があれだわ。より長いし、ビューもあるわ。海風のブレイブ。フミカの楽曲。シクラ、千代丸が作詞、作曲を手掛けた。フミカの5枚目のシングルとして、12年11、これ知ってる？これ。大津ショッピングプラザ。大津ショッピングプラザは熊本県にある複合商業施設。1987にジャスコ大津が、できたと。海風のフレイブでしょ。そんな。ねえ、ビューは。マジ？うわー。ビューがねえのか、海風のブレイブ。朝日作曲賞。笑えば天国っていうのは、フジテレビで放送されたコメディ番組。やべ、わかんねえな。これさ、ちょっと飛ばしてよくない？これ。これか、あとライフが1しかないから、これ1回飛ばそうぜ。ベースエンケン。ベースエンケンはベトナムで、ベトナム社会主義共和国破産省の県である。面積はどこだ？ピーター・クリストファーソン。この人ですね。ピーターとビースエンケンか。どっちかな、俺。多分、ピーターの方が、多分、これあれだと思うんだよね。なんか監督なんじゃない？これ、きっと。多分、映画監督だと思うよ。おそらく。ビューで行こう。多分、世界をまたぐ、なんかあれだろう。行こうか。よっしゃー、圧倒的。2012年ロンドンパラリンピックの日、日本選手団。憲法 憲法と、いや、憲法のが長いんじゃないの？憲法だろ。絶対右が、ビューは分かんないけど、より長いで、憲法だわ。当たり前で、わ、危ねえ。でも1万110、193字と2万8000、結構あるんだな、どっちも。畳屋道場は山形県、これ何？寒川絵師に所在地を置く全国畳店ネットワーク会社。右が、ドンパス戦略構成
ナチスの侵略者からドンパス、ドンバスか、ウクライナ東部ドネツ川流域、隅田川多い。いやー、さすがに世界の戦争と畳屋道場だったら右だろうな。ただ長さとビューだ、長さとビューでも右だと思うけどな、多分。ビューで右でいきましょうか。ね、山形県のね、ローカルでもないんだけど、さすがに。あぶねえ、よかった。記事の長さは畳屋道場だわ。多分店舗だろうな。店舗で結構、あれだろう。より長いんだろうね。第10潜水隊軍 U ボート、ドイツ海軍 U ボートによる潜水艦隊軍である。はあ、潜水艦のまあ軍か。はあ、でマクシミリアン、マクシミリアの一世、この人ですね。はい。わかんねえこれ。どっちだろうな。マクシミリアン、メキシコ皇帝と第10潜水隊軍か。これ結構分かれるねこれね。やばい、これ負けそうだな。え、でもさすがに U ボートなんじゃないかな。どうなんだろう、 U ボートがビューじゃない。そう、俺もそうだと思う。マクシミリアン、メキシコでしょ。いやー、わかんない。ビューで左で行くわ。これ負けたらやだな。行くわ。あー、全然ダメだ。全然、マジかよ。マジ。え、これ最初からこれ。3回間違いまで10点到達できますか。え、マジか。え、ちょっと待って、これ、4下流。これ多分、4下流のが多分、あれだぜ、ビュー多いと思うぞ。これ、あれだろ、ラグビー選手かなんだろう、さすがに。当たり前だよな。そうだよな。オッケー。次行きましょう。フレドリック・ウレーン。これ知らない。フレドリック・ウレーンは知らないわ。コンコルド広場。コンコルド広場の方が、ビューが多いです。それはな。それはそうだよな。さあ、次のケット行きましょう。川上信夫。誰だろう。あああああ、ニコニコのか。USC。いや、川上信夫の方がビュー多いんじゃない。さすがに。だよね。うん。すごい、こっち、川上信夫さすがですね。国士、ん？国士五七。誰だこれ？国士五七。一丸正の。日本の漫画家。大分県、に住んでいる方で、平塚一丸？わかんねえ。一丸正信知らねえし。国士五七も知らねえけど、のさ、漫画家の方がさ、いろいろ検索されてる数が多いと思うから、より多くのビューで漫画家。全然ダメだ、マジか。アドルフ・ヒレミ・ヒルシュル、ハンガリーの画家、サン・エスプリ級戦列館。だ、まあ、戦争系のやつか、これ。これさ、文字の長さでいこうかな。これやっぱりさ、画家の方が作品数とか結構多いと思うから、さすがにさ、3作品ってわけないだろう。より長いでこっち行くわ。よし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 。学校法人、活水学院、家族会議、ドラマ。いやー、もうこれはどうだろう、ドラマじゃねえかな、さすがに。ビューで、うん。マジ。勝元吉、ジョセフ・エクトル・フィヨッコ。さすがにこれさ、写真から分かるようにさ、これモーツァルトとかその辺の類だから、より長いでモーツァルトでいくわ。マジかよ、クソ無事や。でこれさ、クリアできたら何があるのこれ。ちょっと運ゲーすぎない。え、ちょっと最後な、これエカテリーナ・プシュカシュ、ロシア。いや、これも最近ですね、これね。さすがに、ビューでこっちだろ。左だろ。これ、リプニツカヤとか、なんかその辺のあれだろ。だってロシアってめちゃめちゃ強いもんな。マジ？
ハンファソーラーパワーサツキ。大分県にあるメガソーラー。はいはい。問題ガールはキャリーパンピョンのシングル楽曲。さすがによりあれだろう、問題ガールだろう、多くのビューで。パンピョンビュー。ファイアフェスティバルは、ファイアフェスティバルわかんない。西日本臨床小児口腔外科学会。いや、さすがにね、西日本臨床小児口腔外科学会は、まあ、やっぱり歴史が多分あると思うんだよ。うん。いろんなね、なんかこう、東京、大分会場とか、東京都なんちゃらどっか会場とかね、いろんなとこで多分歴史があると思うから、長さで、こっちで行くわ。先生さ、ふざけ。なんでファイアフェスティバルって知らねえ。ファイアフェスティバルって何？榎本美沙絵、小町ゆき。両方知らんわ。より長い。もうちょっと。もう一回してくれ。ごめん。悔しい。ほんと。雑学が少なすぎて、記事見れる？本当に？新規皮膚は中国の、なんか、琴の楽譜だって。一神は市場を司る神。左で行くか。やばい。全然わかんない。シンガポールの高速道路。田中大地。田中大地でしょ、さすがに。ビューで。マジかよ。ピュアネス。シャズナのメジャー5枚目のシングル。彼方の子。これは短編小説ですね。いやさ、かな、そのピュアネスの方がビューは多いんじゃないかな。俺シャズナのビューでいくわ。あ、クソダメだわ。ああ全然クリアできねえ。シャズナダメか、マジか。メティラン、離さない、離さない、追い焦がれあげらなくて。あ、シャズナ好きだったんだよ俺。内山俊彦、内山選手。ビップス札幌の FM 放送。いや、内山でしょ、これ、さすがに。ビューで。ギリギリすぎる。トミヤパルクール。トミヤパルクール、パルクールパーク。JK ホールディングス。いや、それも JK ホールディングスでしょ。ビューで。ビューで JK ホールディングス。それ当たり前よ。それ当たり前よ。フロンハウゼン。ナス、那須烏山市立荒川中学校。分かんねえな、これな。フロンハウゼンがまず誰なんだ。うん。でも、さすがに、世界が、那須烏山市立荒川中学校を調べると思えません。はい。ということで、世界の有名人にしましょう。多くのビュー。これさ、もしかして日本国内で話？これ。じゃない？これもしかして。日本国内だろ？これ多分おそらく。松本誠。1156。あ、1156は自然数のまた先生に言って。いや、こんなさ、1156で長さあるわけねえだろ。1156についてよりも松本誠の方が長いだろ。だよな。結構あるな。2180、20もあんのかよ。1156で。藤田純一。上高地ルミエスタホテル。どっちも知らねえや。どっちもわかんねえ。だからもう自分、これさ、ちょっと飛ばしてもいい？これ飛ばすわ、これ。伊藤助則。マスター・オブ・エデュケーション。飛ばせねえや、もう。これも飛ばしてえわ。マスター・オブ・エデュケーション。エデュケーションって何？マスター・オブ・エデュケーション。教育？ああ、じゃあ、教育だろ、きっと長いのが。よかったー。ダニエル・デフォー。
何これ、床坂、床板、サンゴ類、サンゴと作曲家だね。さすがにダニエル・デフォーの方が長いんじゃない、有名人の方が長い説。ほらね、そうだね、やっぱ有名人が長い。お、来たぞ、10分の5、M59 装甲兵員輸送車、まあ、戦車だね。グリーンシティっていうのは愛知県にあるショッピングセンター、知ってます？川口グリーンシティ、僕は知りません。ただ M59 装甲兵員輸送車がどうやってできるまでとか、あの多分いろいろあると思うんですよ。グリーンシティだとさ、やっぱローカルすぎちゃって、うん、なのでより長いでいきます。よっしゃー、よかった。コ・ジョンス、サッカー選手、あ、これヒトラーじゃん、これ1933年11月ドイツ国会選挙。いや、ドイツな感じがするな、これ。あ、ドイツが長いでいいんじゃない、これ。うわ、マジか、ビューで行きやがった。うわ、あと4、 BBE サウンド、今村信之。やべ、これもう 50% だよ、こんなのわかんねえよ。バルカス・ベリー・エレクトロニック・サウンド、左がビューでいくわ。よし、よかった、横堀道路は秋田県湯沢市、にある延長約 3.7km の道路かな。で、淀城、さすがに淀城だろ、さすがにビューでいいわ、これはさすがに淀城だわ、だよな、これ嘘だった、もう間違ってたらこれ嘘だと思っちゃう。アメフクラガエル、これなんだ、高野台カンツリークラブ。ああ、これ千葉のあれか、ゴルフ場か、これあれだよ、結構芸能人でも結構行くとこなんじゃない、これ確か。とカエルだわ。いや、俺カンツリークラブだと思うけどな、これ。ビューで、うん、さすがにアメフクラガエルはさ、マニアックすぎるって。だってゴルフ場行く人たちとかさ、その地域の人たちが見るだろ、やっぱり。うん、そのカエル人気、信じていい？じゃあビューで行くよ。うわ、マジで本当だ、本当だ、本当だ。これ俺知らなかったわ、これ人気なんだ今 YouTube で、圧倒的だ。おい、あと2問だわ。フライトゥジャマイカ、アンディランニング、わかんねえ。アンディランニング、漫画家らしいわ。どのぐらいの漫画家なんだろう。ただ漫画家とフライトゥジャマイカ、これビューで行こう、ビューの方がいいな。ガーディアン・オブ・ギャラクシーの原作者の一人、マーベル、マジで。あ、じゃあ、じゃあこっちだわ、当たり前に。うわマジ、フライトゥ・ジャマイカに負けたわ。ね、ちょっとおい、クリアしたくなっちゃった、ここまで来たらね。え、あ、記事見た、記事見れねえのか、ごめん。化学式 C20H34 C が炭素でしょ、 H が水素、 O が酸素だから、炭素20の水素34 O5、 わかんねえなこれ。化学式と熊本県の道路、さすがにあれかな、熊本県民でさすがに右、わかった。じゃ、長いでこっち行くわ。おい、見てろ、熊本県民。ビューゼロだわ。お、よかったな、熊本県民。熊本県民が勝ったぞ。なあ、化学式。記事見れんな、こうやって。ああ、すげえわ。ほら、記事見れるわ。あれだな、これ道路強いってことがわかったな、これ。道路強いな。道路だいたい4000ぐらいあるんだな。そのメタで行くわ。あ、道路来たわ、また。
五松園と愛知の道路だわ。あ、道路だろこれ、道路に決まってんだろ。おい道路弱えな愛知、あ道路弱っ。熊本の道路と愛知の道路全然文字数違うわ、マジかよ。 CDM これ何、これ CDMA2000 これ何、薬これ、なんかの秋田町、秋田町、徳島県徳島市の町名か、秋田じゃねえのか、これは秋田町だわ、さすがに。うん、さすがにより長いのが秋田町だわ。マジかよ、秋田町。すまん。秋田の人たち、秋田じゃねえや。徳島の人たち、ごめんな。よくわかんねえ。CDMA のが強えわ。おい、やべえ。無理だ、これ。2022年世界水泳選手、パナマ選手。これさすがに、ビューでパナマじゃないこれ。クレッセントスタジオ、メルセデス EQ フォーミュラー E1、 これあれでしょ、メルセデス、これ多分あれだよな、んレースでしょこれ、多分おそらくレースだろ。いいね、磯部修造、知らねえ、ビッツ、わかんねえ、なんだビッツって、ビッツって何、さすがに右、トヨタの車、あビッツ、いやでも歴史の人だと思うよ、文字の長さで、さすがにだよね。 OK、 イオンコンパス株式会社と気分パルク、気分パルク、スイスザンドガレンにある FC ザングル、 FC ザンクとガレンがホームスタジアムとして収集している、あ複合型スポーツ施設でもあると、まあ、こういうね、どっちかだろうな、これどっちど、まあこのイオンコンパス株式会社、多分だから歴史だったりとか従業員数だったりとか、まあね、株主総会がああだこうだとかさ、その辺の多分やつだと思うんだけど、これ、うん、いやわかんねえなこれ、うん、ただ右は世界だわ、より長いで右でいくわ、お願いします。マジか、イオンコンパス、ダメだこれ無理だ、クリアできない。竹内博一のズッキューン、KBS 京都ラジオらしい、チキンヘッドメーカー、これさすがにラジオ番組ってさすがにね、何日放送とかがあるから、こっちの方が長いわ当たり前に、ね、これ やめれないんだけど、これねえ、このバカゲーやめれない、このバカゲーやめれないんだけど、じゃあ本当に最後にしようぜ、本当に最後にしよう、これでダメだったらやめよう、土壌と、木村健太郎だわ、土壌と1928年に生まれた著名人で、木村健太くすらわかんねえ、キムケン、キムケンと土壌、さすがに土壌かの方が長いと思うよ、木村健太郎のやってきたことよりも土壌家の土壌に対するうんちくがきっと長いと思う。だって日本では三族二十両種亜種がいるんだよ、そのうち外来種とかの説明もあるから、さすがに土壌だわ。よっしゃ、潜水艦の話とポリティシャン、知らねえんだ、情報が少なすぎる、ポリティシャンがわからん、これさ飛ばしていいと思うわ、これこのこれは、うん、悪夢と、マンノヘプツロースはヘキソナーゼ阻害剤の一つ、炭素数が7個の炭糖ヘプトース、ヘスヘキソキナーゼの働きを妨げることでグルコースのリン酸化を、その結果グルコースの分解が阻害されると、ビューで悪夢かも、そう悪夢でビューってな、そうだ俺もそうだと思う、うわよかった、圧倒的だったわ、ハート3つありますよ、旅と道連れは田中の蚊による日本漫画失礼あと鈴木なるみ、知らねえ、俺の4つ目だわ、
人と漫画だわ。知ってる？この旅と道連れって漫画。月刊コミックブレイド。さすがにちょっとあれかな。コミックブレイドはマニアックすぎるかな。鈴木なるみと漫画。でもさ、この漫画の内容がさ、作者のこれまでの作品とは作風を異にしており、舞台となる街の謎解きを物語を主旋律としながら、その謎を解こうとしている主人公の成長をやっているってなるじゃん。さすがに、長さでこっちだと思うわ。もう長えもん。前書きで長えもん。だよな、よかった。デジタル庁。ユリエル。うわぁ、もうこれは飛ばしたいな。プロレスラーとデジタル庁だわ。ビューでデジタルかもしんないな、さすがに。うん、ビューで。おぉ、圧倒的すぎる。これは今、ツモがいいわ。食友情。絹。食友情って何？そもそも。うん。食友情と、食友情ってなんだ？許される？ああ、まあ、絹が範囲が広すぎるから確かに。そうだね。長さで、絹かな？ビューで絹かな？ビューで、どっちも強いわ、多分。絹が。ビューも、長さも。ビューでいこう、うん。よしよしよし。わ、でも、あ、ちょっと強えな、食友情。さあ、次の決闘。あたご山公園線。千葉の、まあ、道路だね、これね。福地圭介。いや、道路も強いぞ。ビューが。平均多分3000ぐらいあるからな。あれ、福地圭介って誰だ？福くんのこと？え、マジ？え、これ、福くんの本名？あ、じゃあ、ビューで福くんだわ。当たり前だろ。2ビューだったわ。影井梅夫と姫田。いやー、これはさすがに姫田だと思うわ。さすがに。どうだろう？これ姫田だと思うよ、これ。だってこれさ、姫田ってあれで、すべての姫田だぜ、これ。多分。映画監督とかさ。長さで姫田だわ。え、マジ言ってんの？姫田、弱すぎ。わらび慎一郎。ビッグコミックススピリッツ。いやー、ビッグコミックススピリッツでしょ。ビューで。うん、明らかにビューで。どうだよな。フランスはプレラーティ。アブディア、ビルシャエビッチ。なんとかビッチだから多分、ウクライナとか、あれか？ロシアの選手か。そうだよな。なんとかビッチってそうでもな。イブラヒモビッチとかさ。フランスはプレラーティが知らねえ。ビューで行こうかな。アブディア・ビルシャイエ・ビッチで。うわー、全然、マジかよ。全然見られてねえ。KES は、プロレスラーのランス・アーチャーとデイビー・ボーイ・スミス・ジュニアのタッグチーム。タッグ名はキラーエイ。なんかプロレス系だよね、多分ね。エノキダ・タカト誰だ？右はプロ野球選手。じゃあ、プロ野球選手のビューだわ。当たり前に。だよな。あぶねえ。長さではこっちも投げ。よし、あと2問だぞ。東京本音モデルズは、2009年10月にフジテレビ系列の登竜門枠、深夜枠で放送されたドラマだって。東京本音モデルズ。で、フライデートリッパーフロムスカイ。ベイ FM VS 地上波だわ。え、でも、ベイエフエムの金曜の9時から15時までやるやつか。ベイエフエム全部ファウディー。
テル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 。はい、千葉県の道路交通情報をお伝えします。知らない、あ、すいません、あのこれあのさすがにね、あのでも俺千葉県民からするとベイエフエム強いイメージなんだよな。ベイエフエムベベベベベベベイエフエム78。どうしようかな。東京本音モデルズ、いや俺ちょっとねベイエフエムで行くわこれ。うん、ビューでビュー、よっしゃー、オッケー、あぶねー、いや、ベイグヘム強いな。うん。あと二つ。上等上東。静かなるメロディー。竹石、竹井、しおり、これ誰これ竹井しおり。知らない。え、じゃあ、だって地名の方が良くないこれ。多分おそらく。上等上東って多分これ地名でしょ、知らないアーティストよりもさ、上等だろこれは。さすがに。長さで。嘘、全然、マジかよ。地名弱いな。地名弱すぎるわ。マジか。おい、これクリアしたらどうなるか見てよ。周防国ガート、山口県防府市、西日本豪雨復興応援アート。いやーこれはさすがにね、結局地名、あーでもこれ歴史あれか、山口県防府市ね、左上の方でしょ。あー、じゃあ右上だっけ、真ん中より真ん中の上ぐらいか。右で長さでいくわ、もう長えもん。よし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 。あぶね、ビューだとこっちだわ。パククネ。誰？マミヤヤストシ。いや、パククネだろ、これ。多分おそらく。うん。ビューで。ビューでパククネだわ。誰？ぼ、え、あれか、銀スプーン、え、あれか、割り箸撤廃した人だ。そうでしょ、割り箸とかあの全部銀スプーンとかにした人でしょ、これ。この人、え、そうだと思うよ、この人。なんか環境があらこうだで合ってるよね。より長いだわさすがに。で記事そうだよ多分。俺これあのスプーンで多分出ると思うよこれ。クソ投げや。箸だっけな。箸だ、箸、箸。あ、全然ねえや。うん。全然ねえや。え、俺この人あれじゃなかったけど。まあまあいいか。じゃ、銀出てねえかな。銀出てるわ。あ、銀行の投資だったわ。まあまあ、じゃあこれはやめとこうか。次行きましょう。台湾海峡トンネルと、教書部。これはあの、経典の中訳書をまとめた領域か。なんか右の方が長そうな気がするな。台湾のトンネル、アクアラインみたいだねこれね。と、教書部っていうのは大正アーダコーダ大協定において中国の中訳書だって。道安アーダコーダ、こういうの長そうな気がするんだけどな。で、飛ばしてもいいなこれ。左もう長い。いや俺右だと思うよ、長さで行くわ。うわマジか、やらかした。うわ、ロバート・ルーカス経済学者、ワンデイカップ。
学者はいろんなあの表彰されてるから長さで左だわ。だよな。オッケー。ジョン・マケイン。徳島出た。徳島 VS ジョン・マケイン。いやなんか政治家くせえよな。徳島弱いよな。いやジョン・マケインで長さでいくわ。人強いわ、やっぱ。有限責任、あずか監査法人。静岡県御殿場 高等学校か。いや、まあ、やっぱね、あれがあるからな、やっぱな、ちょっとうまく言えないんだけどさ、なんか表彰されたスポーツとかさ、県大会行きましたみたいなさ、ただこの有限法人、あずさ監査、有限責任あずさ監査法人は何の会社かわからんわ。学校はこれ強いと思うわ、さすがに。これ長さでいくわ。ダメだ、クリアできねえやこれ。クリアできんわ、全然できん。クリアがアスカなんかわかんねえ。座席指定権、ビューで座席指定権だわ。あーよかった。 AV 女優滝川恵里、占い師でもあるんだって。久米川駅 VS AV 女優か。東村山だって。いやーさすがにどうなんだろうな。いや俺右ビューだと思うんだけどな。駅ってさ、割と調べる人多そうじゃん。歴史とかさ。ウィキペディアってさ、そもそも AV 上調べるとこじゃないだろう。ウィキペディアで AV 上調べたことある、あるな。左だわ。ヨウカ、イソプロピル。イゴーリ、イゴレビッチ、コスチェンコ。子供宿。これ飛ばすわ、これ飛ばすわ。幼年期の終わり、バクニョチュ飛ばして。バクニョチュなんかお札みたいだわ。テーブルトーク RPG、 TRPG か。左はゲーム、右はビューで左かな。うん、さすがに。バク女中1508年だぞ。ゲームのビューだよ。だよな。よしよしよし。豊島区 VS 木村遥香。あれ木村遥香ってなんか知ってる気がする。あれ誰だっけ木村遥香。多分ひらがなの名前的にグラビアとかさ、そういうなんか、まあ、アイドルみたいな。 AV いやでも1981年はちょっとウィキペディア的にはちょっと古、あれだな、古すぎるな。この人が1991年とかだったら、だって俺の4つ上でしょ、今41でしょ。バジリスクで出てる。声優 VS 寺かビューで遥かだわ。よし、あぶねえ、ギリ。あともうちょい。ブランドン・メダース、いやと野球選手だな。あと鹿児島の道。いやもうブランドン・メダースだろこれは。うん、明らかに長さで勝つわこれ。長さで、うん、よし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 。ビューだと全然ねえんだよな、海外のね、あの選手ビュー弱いから、これ覚えとこうな。よし、あと2つ。フライデー事件、フライデー襲撃事件か。サイ、ん、漫画 VS フライデー事件か。
いやフライデー事件だと思うよ。俺もさすがに知ってるわ。うん、でビューか長さで、長さはもうこれあれだから、もう人気な方つったらば、人気っていうか、まあ人気ってのおかしいんだけど、閲覧数が多いのはビューだわ。よっしゃー、やった、勝ったわ。よし、勝った。え、何もう一回って。いいよもう、え、あ、なんかあれだわ、そんだけか。ありがとな、ありがとな、消すわ。いや、ウィキアリーナ、うん、これあれだね、なんもなかったけど、あれだわ、無限やね、これね。うん、おもろそうだったわ。神ゲーだったわ。うん、これはバカゲーじゃないわ。これは92ポイント。トイレ。